トーマスたちのいる操車場にやってきたぞ。よーし行くぞー。へえ。パーシーがくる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 回るぞ。パーシーいらっしゃい。へえ。パーシーがチョコレートパーシーになっちゃったぞ。お次は流線形ゴードン、にっこり笑ってるぞ。うわー目が回るー。ってなんだこりゃー、スライムだー。おのれパイキンマン。ゴードンめちゃくちゃ怖い顔だ。お次はジェームス。ひえ怖い。ジェームスの顔の方がもっと怖い。よーし出発だ。いけあーなんだこりゃ、金色のスライムだ。僕の自慢のボディがひえあっという間にスライムまみれ。バイキンマン許せない。こらバイキンマンさっきからいたずらしてるだろ。ひえトーマスにバレちゃった。逃げろー。はっはっは、ここまで来ればもうこのスライムをお化け電車にお見舞いしてやる。それーやっほー。お次は赤色のスライムだ。それーやっほー。いけー。やった、緑色のスライムがお化け電車に命中したぞ。わーなんだこりゃー。今度は赤色のスライムだ。それーベタベタして気持ち悪い。